かつて罪を犯した者たちが最も恐れた刑務所がある。そこでは厳しい寒さと過酷な労働を強いられ、耐えきれずに死んでいった者も少なくはない。刑務所の裏山にはある言い伝えがある。この山のどこかに多くの囚人たちの眠る墓地があり、恐ろしい霊が出没するというのだ。その霊とは全国からこの刑務所に送られ最後を遂げた極悪人たち。写真をふざけて何枚かバチバチ撮って、で現像して見てきてきたら、ほとんどの写真に顔がいっぱい写ってて、この山に若者たちが軽い好奇心から足を踏み入れる。しかし彼らの間には一つの決まりがある。それは決して夜に入ってはならない。その掟を破った時、青白く光る霊は現れる。その手は侵入者に猛然と襲いかかり、生きてシャバに出られない囚人たちと募る恨み、その寂しさから霊界への道連れを求めているのか。霊は体を引きずるように地を這う。その時ガサガサと周囲の草木を揺らす音が聞こえるという。呪いの山に入ったら最後、森を果てしなくさまよい続ける。たとえ森を出られたとしても、恐怖のあまり記憶を失ってしまう者までいるという。囚人服をまとった霊、彼らは殺人犯などの極悪人。未練を抱きながら塀の中でこの世を去った。その強い恨みが怨念となってこの山全体に宿っているのか。何やってんだ、遅いよお前。逃げたくせに何言ってんだ。何言ってんだ。この山のどこかに囚人墓地がある。どうすればそこへ行けるのか。我々は調査を続けた。するとある興味深い証言を得た。お墓まであるよ、うん、まあ歩いてだったらまあ行けないことはないと思うけどね。山の裏に墓まで続く道があるという。その道は険しく人が通ることはほとんどない。霊能力者も恐れるという囚人墓地はこの山のどこにあるのか。我々は呪いの森へと足を踏み入れていった。私たち民放5局ので全国の極悪人が送り込まれた網走刑務所。その裏山に存在する幻の囚人墓地。山ではシャバに出ることなくこの世を去った囚人たちの霊が出没するという。幻の囚人墓地への手がかりも持たず、呪いの山へと足を踏み入れた。はい、ダンケ。二手に分かれて捜索することにした。暗くなる前に何としても囚人墓地を見つけなければならない。伝説が本当であれば呪いが我々に襲いかかるはずだ。その時であった。スタッフの一人が十数メートルもの崖から転落。すぐに助けへと向かう。我々は呪いの山の怒りに触れてしまったのか。しかしこの時すでに日没が迫っていた。崖から落ちたスタッフは体を激しく打っているものの、骨折など大きな怪我はなかった。まるで誰かに足をつかまれ崖へと引きずり込まれたという。この山に宿る囚人霊の仕業なのか。この崖を登ることはできない。暗闇を小さなライト一つでさまよう。山道が目の前に忽然と現れた。
この道は囚人墓地へと続いているのか。闇の中、道を頼りに前へと進む。しかし、なぜか何度も道を見失い、森の中に引き込まれる。霊たちが墓地へと向かうことを拒んでいるのか。その時、小さな明かりが見えた。待機していたスタッフと合流することに成功。崖の下にいる2人を探しに男性スタッフが降りていったという。明かりはデジカメ用の小さな照明とライトが2つ。はぐれたスタッフと連絡を取りたい。しかし落下で破損した携帯電話は使用不能。残された携帯電話で何度かけても電話に出ない。呪いの森の犠牲者となってしまったのか。その時怪しい音が聞こえた。ガサガサと草木を揺らす音である。この森には我々の他に誰かいるのか。証言によれば囚人の霊が現れる時ガサガサと血を吐く音がするという。不気味な音は我々の後を追うようになり続けた。目指す墓地が近づいているのか。我々が通ってきた道は突き当たり左右に分かれていた。 T 字路になっていたのだ。一体どちらへ進めばいいのか。 T 字路の中心に目印のハンカチを置き右の道をたどることにした。かつて多くの霊能者がこの山へ入ったが誰一人として囚人墓地へたどり着いた者はいない。恐怖と戦慄の山はまだ本性を見せてはいない。道はなぜか途中で途切れていた。引き返す他はない。行き先のない道がなぜ存在しているのか。迷宮の罠にはまった者たちと同じ運命を我々はたどることになるのか。元の T 字路に戻ってきた。再び森の中から物音が聞こえた。今の聞こえた？ほらほら。あ、はい、分かった分かった、はい、よかった。どうした？すいません。いや、ちょっと大丈夫ですか？下手を落としちゃって、うん、探してるうちに道迷っちゃって、すいません。あ、この時すでに日付が変わろうとしていた。スタッフの一人が森の中に浮かび上がる不思議な青白い光を見つけた。どこだ？囚人霊なのか。目的の囚人墓地は姿を見せない。しかしその先にはあってはならない光景が広がっていた。そんなわけないだろ。元の T 字路に戻ってしまったのか。道は迷路になっているのか。それとも我々を囚人墓地へと向かわせない霊たちの仕業なのか。例えようのない恐怖と周囲を取り囲む霊気。誰もが極限に近い旋律を感じながら視界が広がる日の出を待った。翌朝、行き止まりだった道をもう一度確認してみる。森は静けさに包まれていた。あるじゃん道。これ気づかなかったんだけど。道は続いていた。草木が道の一部を覆い、その先が見えなかったのだ。この先には一体何があるのか。呪いの森が隠し続けたものは何だったのか。我々はついに大きな十字路に出た。しかし一体どちらに進めばいいのか。囚人山の迷路の恐怖は続いている。その時数十メートル先に何か奇妙なものを見つけた。あれは一体何なのか。なんだね。ついに幻の囚人墓地が姿を見せた。洗うだけで恐怖の中一夜を過ごしたスタッフは新たな道を見つけ先を急いだ。本当にこの山中に幻の囚人墓地はあるのか。大きな十字路に出た。どちらに行けばいいのか。囚人山の迷路の恐怖は続いている。その時スタッフの一人が道の先に奇妙なものを見つけた。なんだあれ。ついに我々の前に囚人墓地が姿を見せた。まだ遠く、はっきりとは分からない。だがこの恐ろしい山に他に何があるというのだ。人を殺めた極悪人たちは遠く離れたこの地に送られ
人生の最後を刑務所で迎えた。殺された者の怨念を背負ったまま非業の死を遂げたのだ。この山で起きた恐ろしい現象の全てがここから生まれている。山に入った者を恐怖のどん底に落とし入れ、霊界への道連れを求める囚人の山。この山は今もうめき声を上げている。そのよく言いますが、あのいい風水のスポットとかね、はいはい、神社とか多いですよ ね、全国各地にこのスポットいいってプラスのエネルギーだってよく言いますけども、それと同じような考え方で、もしかしたら危険区域というか、うん、怖い方向、恐怖の方向の、まあ、磁場があるのかもしれません、いろんなところに。うん、まあ、だからさっき出てきたのはそういうようなところなのかなという気はしたんですけど。何で訪れるわけ？うん、何も考えていないんですね。ただ遊び心、興味本位、そういう気持ちで。あと本当に肝試しですよね。そうですね。だからそういう肝試し感覚が良くないって、霊を刺激するって霊が起こるなんてよく言いますけどね。